皆さんこんにちは、リリーです、前回はむちゃくちゃ緊張した初投稿でした。自由購入品ご紹介したんですが、今回はもうちょっとナチュラルにお届けできればいいなと思っています。ということではい、ナチュラルキッチンで雑貨のお買い物をしてきました。ほとんどが100円とか300円の超プチプラなものばっかりで、これを使って可愛いインテリアができたらいいなと思っています。よかったら最後までご覧ください。1つ目はこちらです。クリアボトル木目フラワーという柄ですね。お値段が300円プラス税です。と後ろにシールがあるので白っぽく見えますけど、クリア地に真っ白のナチュラルな花柄が描かれてます。めっちゃ可愛い。で、商品名が木目ってなってるこの蓋なんですけど、プラスチックですね。開けると中はこんな感じです。飲み口がこっちとこっちと2つあります。洗う時はポコッと外せるので衛生的、洗いやすいですね。容量は 530ml なので結構たっぷり入りますね。ペットボトル1本以上入ります。で、あったかいのでも冷たいのでもどちらでもかーってなってますが、熱湯、食洗機、乾燥機、電子レンジ、あと冷凍庫、極端に冷たいのとか暑いのは無理みたいです。いやでもめっちゃ可愛い。これから暑い季節愛用しようと思います。ちなみに今まではこのセリアのボトルを使ってました。ちょっと今水入ってますけど、こっちは開けるとそのまんま。でもこれは小さいバッグとかで持ち運びたい時には超ぴったりです。この同じセリアで買ったケースにスポッと入れてこんな感じで持ち歩いてます。ここにね輪っかがあるんでリュックにぶら下げたりとか結構使いやすいです。おすすめ。こっちもでもおすすめどっちも愛用したいと思います。続いてはこちらです。カポッとかぶせるものとなんか土台みたいなものです。これ両方薄いガラスでできてます。で、こっちは上にちょこんと小鳥が乗ってます。かわいい。商品名は両方ないんですが、お値段は100円プラス税です。これをこうして組み合わせるとやばい、かわいすぎる。この中にアクセサリー入れたりとかお花を入れたりして、この後ろに置いてる棚とかに飾りたいなと思って選びました。これで200円は安いですよね。後で中にあるものを入れたいと思います。続いてはこちらです。これはセットでの販売でした。商品名はガラスドームストレート土台付き、300円プラス税です。これもさっきと似たような形なんですが、こっちの方は重量感あります。見て、ガラスがこんな分厚いんです。で、土台もちゃんと溝が掘られていて、置いた時にグラグラってずれないようにカポッとはまるようになってます。裏面はこういう感じでスポンジがついてるんで、こういうガラスのテーブルに置いても傷がつかへん、よう考えられてますね。私はホワイトインテリアが好きなので、ほんま真っ白が良かったんですが、白は売ってなかったのでこの黒を購入しました。またちょっと時間ある時にこれも白に塗って、あの上とかここに飾りたいなと思います。お次はこちら、ちっちゃな造花たちです。白色の造花に紫、こっちは紫の実みたいなのに水色の小花、かわいい。これね、茎が全部ワイヤーみたいになってるんで好きな形に変えれるんですよね。だからちょこちょこっていじって、さっきのドームの中に入れていこうと思います。まずはこの小鳥のドームの中に小花の造花を入れます。ワイヤーをくねくねと、これぐらいちっちゃくします。多分雑でもそんなに緑やから目立たへんかな。これを入れますね。いい感じ、いい感じ。おー、見て、かわいい。もう一個はこれに入れるブーケみたいなのを作りたいと思います。この3つをくねくねっとして平べったくします。んーで、白かな。これお花も全部ワイヤーになってるんで、ぴょいぴょいって広げることができるからいいですね。作りやすい。あと一回入れてみます。こんな感じかな。で、入るかな。おおお、あ、めっちゃいい感じ。一発でできた。ほら、こっち
ちは総額300円、こっちは600円でできちゃいました。その値段には見えへんぐらいのクオリティちゃいますか。ほんまに茎丸めてドームかぶせただけなんですけど、こっちとかパールをもうちょっとね足したりとかしたらもっと可愛くなるやろし、これなんてもう雑貨屋さんに置いてたら1500円ぐらいで売ってそうですからね。実物もっと可愛いよ。これ伝わってるかね。めっちゃ可愛い。でまた季節によって造花の種類変えたりとかお花の色変えてもめっちゃいいと思います。簡単なので皆さんもよかったらぜひ試してみてください。ということで今回の動画よかったよ、そして応援してるよって思ってくださる方はぜひぜひ高評価そしてチャンネル登録よろしくお願いします。まだまだ駆け出しなので周りのお友達とかリリーの飴玉見たってって言ってもらえるとめっちゃ嬉しいです。これからもどうぞよろしくお願いします。ということでそれではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。